お酒飲もうです。先日修理に出したニューアストロシティのモニター基板が返ってきたので、早速取り付けてみました。これから本当に治っているのか確かめたいと思います。では、いきます。おー。ちょっともやもやしましたけど、ちゃんと映ってますね。よかった。なんか最初立ち上がりブルブルってしてましたけどね。素晴らしい。